でね、一寸法師はおじいさんが作ってくれた針の刀を腰に刺して、おばあさんが用意してくれたお椀のお船に乗って都へ向かったんだよ。じゃあ井戸にすげえ。そうだよ、体は小さいけどね、とっても勇敢なんだ。見てみたいな。ああ、そういえばこの辺にも一寸姫伝説っていうのがあるんだよ。一寸姫？ここに本当にいるの？さあどうかしらね。僕、千代美大好きだよ。私もミユミくん大好き。じゃあさ、ずっと一緒にいよっか。え？なんで今さらあんな夢。よし、もうちょっと頑張るか。子供の頃の記憶なんて当てにならない。本当の記憶と空想がごっちゃになっていて、自分でも何が本当だったのかよくわからない。一寸姫は本当にいたのかな。
綺麗な虹は幻だったの？そして南くんと交わしたあの約束は？新年度から遅刻よ。今日野菜ジュースだけでいいや。そうか、今日から新年度か。今頃はさ、ライラックが見頃なんだよな。ライラックの花言葉はさ。何、夕べ遅かったの？どうせパソコンとかでダンスの動画見てたんでしょ。あ、違うって。なんで勉強してんのか。まあ勉強といえばかな。もうちゃんとしてよね。今日から高校3年を受験なのよ。はいはい。アスカ、あなたもよ、今日から中学3年なんだからね。たくもあなたたち二人ほんとつぶらなとこお父さんそっくりだって自覚してよね。はいはい、分かってます、ごちそうさま。ちょっとあなたもちゃんと言ってよ。ズボラですから。これ俊一に渡してもらってもいいかな。え、あの子お弁当忘れてっちゃって。ごめんね、これ。あ、はい。あ、弁当。どうした堀切氏、ぼーっとして。あ、うんうん、なんでもない。っていうか今年もアミと一緒で心強いよ。一緒の科目通ったじゃん。私はね、リクと一緒なのが心強いな。また宿題見せてね。お願いします。
何、俺ってそれだけ？そんなことないって。心こもってないな。野村さんも一緒なんだ。え、フェロモン？フェロモン？ああ、野村さんね。私嫌なんだよね、フェロモン見て男子の目がハートになるの。みんな、めっちゃ可愛い。やべえよな、フェロモンと同じクラスかよ。めちゃくちゃラッキーじゃん。くそー、付き合いたいぜ。やべえ、とろけそう。僕は違うからね。南くん、南くん。ではダンスの学級委員は南くんにお願いしたいと思います。南くん、よろしくお願いしますね。やだ、南くんがやるんだったら私立候補しちゃうかな。うっそ、私は南くん最初に学級委員たいよ。相変わらずモテモテですな、お宅の隣人。あんな不愛想なやつ。じゃあ続いて女子ね。野村さん、堀切さん。野村さん、なんで私が？成績だって良くないし。ほら、去年の文化祭の時さ。テレビやってます、いかがですか？あ、テレビやってます、どうですか？だってうちのクラス全然売れなくて。でも体育祭の時もさ。あれはうちのクラスが全然縁の下を全力で支える人っていうイメージができたんだろうね。堀切さん、じゃあこれが最後ね。堀切さん。嘘。よし、じゃあ女子の学級委員は堀切さんでお願いしたいんだけど。え、いや、でも。やりなよ。はあ、お願いできるかな、堀切さん。え、あの、いやでもそんな。あの先生。何、野村さん。あの、私学級委員改めて立候補したいんですけど。いや、でも今堀切さんが。堀切さん学級委員やりたい？私は。私はやりたいです、学級委員。先生、いいんじゃないですか、やりたい人がやった方が。そうね。じゃあ堀切さんも気乗りしないみたいだし、立候補した野村さんにお願いしようかな。いいかな、堀切さん。堀切さん。はい、大丈夫です。じゃあ女子の学級委員は野村さんにお願いしたいと思います。よろしくね、みなみくん。よろしく。疲れた。大会の振り付けか。
けにしようかな。あのさ、ん？お疲れ様。あ、リク、珍しい。今日しげぶこんな時間までやってたんだ。え？ああ、まあ。どうしたの、堀切氏？実はさ。これチームの憧れのダンスチームじゃん。すごい、私も受けたい。嬉しいでしょ。会場東京？え、東京か。それは無理だな、受験生だし。第一親が。そうなんだよ。しかも合格したらずっと東京いることになっちゃうし。ずっと東京？え、受かったらどうすんの？高校辞めんの？つうか親が許さないでしょ。そうなんだけど。え、まさか本気？ちょっとだけ。あー、千代美、この話はまた今度じっくりしよう。うん、私今日ちょっと寄らなきゃいけないところがあってさ。え、そうなんだ。リク、千代美と一緒に帰ってってくれる？ああ、うん。じゃあまた明日。え、あ、ちょっと堀切氏はさ、恋愛とか興味ないの？ないわけじゃないけど、そういうの信じてないかな。信じてないね。あ、じゃあ誰かをいいなって思ったこととかないの？小さい頃はあったかもしれないけど、もう忘れちゃったよ。そっか。俺最近さ、ネット小説っていうかオンラインノベルでちょっと気になるの見つけてさ。オンラインノベル？うん。ありがとう、家まで送ってくれて。いえいえ。さっき言ってた月うさぎミカエラの青いフェアリー、本当に面白いよ。俺はすごく好きで。うん、好きだ。そうなんだ。じゃあ読んでみようかな。え、あ、読んでみて。うん。堀切氏。ん？あのさ。なになに？あ、なんでもない。なになに？なんだよ。いや、明日話すよ。バイバイ。バイバイ。リク、読んでくれてたんだ。よし。妖精は恋をすると魔力を失う。そして笑顔も失う。あっという間に年を取り、やがて二度と起き上がることのない長い眠りにつく。しかし、もしその恋をした相手も自分に恋をしてくれたなら、妖精は魔力を失った引き換えに人間になる。人間は年を取るが。
が三河原さん。あ、先生。大丈夫大丈夫、誰にも言ってないって。絶対ですよ。別にいいと思うんだけどな、好きなことやってるだけなんだし。絶対ダメです、もう恥ずかしくて学校通えなくなっちゃいます。今さ、オンラインノベルの世界のちょっとした有名人だもんね。いやいや、まぐれですって。なんかここに溜まったものをわーっと書いたら、たまたまさあ、それってきっと堀切さんの心の中に見える心象風景ってやつなのね。いやいや、そんな大それたもんじゃ。何？どうしたの？まずはこれ、堀切氏に。え、私誕生日とかじゃないよ。うん、知ってる。これこの前渡そうと思ったんだけど、なんか渡せなくて。え、なんだろう。これ自分で作ったの？うん。すごい。月とウサギ。え、これってもしかして。俺、月ウサギミカエラのファンだから。あ、うん。だから堀切氏に受け取ってほしい。気づいてたんだ。ごめん、実は。じゃあ昨日は気づいてて。昨日はなんかあれ以上言えなくて。なんだ、気づいてたんだ。そっか。何もごもご喋ってんのかな。ほら、もっとサクッと。改めて言う、俺大好きなんだ、月うさぎミカエラが。ありがとう。大好きなんだ、堀切氏、堀切千代美が。よし。え、堀切氏が今いろいろ悩んでて、今それどころじゃないってのは分かってる。でもそれでもまずは気持ち伝えないと、エントリーしないと始まらないなって。だから返事は急がない。リク、他に好きなやつがいるんだったら諦める。でもそうじゃないんだったら、俺は手を挙げ続けるから、ずっと。いいやつだよな。うん、話も合うし優しいし、何よりこの私の良さに気づいたってところで見る目もあるわけだし。うん、
で、なんで涙が出てくるの。僕、千代美大好きだよ。私が。どういうこと千代美。私の憧れのソロっていうダンスチームがワークショップやるの。いや、だからって何も受験生の今行かなくったっていいでしょ。来年だってあるでしょ。今行きたいの。今じゃなきゃダメなの。ダメだダメだ。お前みたいな世間知らずが一人で東京だなんて父さん絶対反対だぞ。お母さんも反対よ。ダンスなんてね、大学行ってからにして。ダンスなんてって。言っとくけど私大学なんて行くつもりないよ。私受験なんてしない。やりたいことがはっきりしてるもん。大学なんて言っても時間の無駄だもん。何言ってるの。せっかくそこそこいい高校入ったっていうのに大学行かないでどうするの。そうだ、母さんの言う通りだぞ。後で後悔したってもう遅いんだぞ。何よ、こんな時ばっかり二人で結託して。お母さんだって親の言うことなんて聞いてこなかったでしょ。何言ってるの千代美。私ができちゃって仕方なく結婚したんでしょ。お父さん。千代美、まだ話終わってないぞ。おお、どんどん雷近づいてきたな。あれ、千代美さん。東京で買い物頼むんだ。買ってきてって違うし。どうしたの。ねえ、南くん医学部目指してるんでしょ。うん。差し出がましいようだけど、学費どうするの。お母さんお一人なんだよね。うちのお父さんに頼んでみたら、きっといい方法見つかるよ。なんだよ。何なんだよ。用がないなら行くぞ。なんで無視するの。は？
するのって聞いてんの。別に無視なんかしてねえよ。してるじゃん。野村さんにはそんな顔しないくせに。今までずっと一緒に野村さんといたんだ。付き合うの？野村さんと。何言ってんだよ。お前には関係ないだろ。そうだよね。私関係ないよね。ごめん、いきなり。何なんだよ。だいたいお前、人の行くとこ行くとこに現れんなよ。は？私が？さっきもいたろ、俺と野村が歩いてた時。あれは別にそうなんだ。別にどうでもいいけど。今だってちょっと親と喧嘩して出てきただけだし。喧嘩？進学しないって言ったらお父さんもお母さんも怒っちゃったの。進学しないのか？やりたいことあるから。なのにこっちの言い分聞きもしないで大学大学って。いい気なもんだな。え？甘ったれていい気なもんだよ。なんで？なんでそんなこと言うの？ひどいよ！昔はあんなに仲良かったのに、どうして？決まってんだろ。お前のことが嫌いになったんだよ。電話も通じないし。おかしいわね。あのメールで帰ってきやすくなったと思ったんだけどね。よし、探してくぞ。いやいや、ひどい雨よ。ひどい雨だから行くんだろ。うるさいな、二人とも。おう、チョビだ。チョビ、おお、かっこいいぞ。チョビちゃん帰ってきた。いや、なんで。あ、いや、今三崎公園の近くで千葉美ちゃん見かけてさ。この人殴ったんです。 DV です。あ、違うだろお前。それで抜いてたんだ。ダメだよ、逮捕しちゃうよ。お願いします。いや、だからそんなんじゃないでしょ。何言ってんだよお前ら。いいか、案内して。おお、ジャッパジャッパ。あ、はいはいはい。お父さん靴。おお、そうそうそう。はい、はい、こっちこっち、はい、こっち、気をつけて。待って、
秀一。ごめんな。バカ野郎。秀一、入ろう。お前のことが嫌いになったんだよ。どうしてこんな風になっちゃったんだろう。昔はあんなに仲が良かったのに。もう一度あの頃に戻りたい。もう一度小さくなりたい。南くん。なんで？なんでそんなこと言うの？ひどいよ！昔はあんなに仲良かったのに。どうして？この大きな
駆け落ちじゃないかなって。え？誘拐強姦殺人事件って思われちゃうよ。実に怪しい人間が一人この中にいる。